つまり我々は孤立するんです。無法国家として家庭のことはお答えできないなんてことは言わないでくださいなぜかと言います、これ繰り返しますけど、これ典型的なシナリオなんです。なかなか、家庭の問題にお答えするのは難しいところなんですけれども、まさしく予想通りなんですけどね、困らないんですけれども、これ、議論を深めていきましょうね。そのうち逃げられなくなりますので。伊勢崎健二君。早速ですが、防衛省にお伺いします。政府は南西シフト、これを抑止力の強化と説明し、南西地域での警戒監視、訓練、部隊運用、そして装備の前方配置を進めております。本日私が問いたいのは、こういう装備の性能でもその数でもありません。南西シフトが前提としなければならない衝突の現実に対して、政府はどこまで冷徹に想定し、制度と運用を作り込んでいるのか、それを問いたいと思います。想定します。一つのシナリオです。どこの国とは言いません。武装した漁船、あるいは相手国の警察に相当する船舶が他国の領域、もしくは接続水域周辺で挑発行動を取る。これをいわゆる英語読み、ポソーと言います。パラミリタリーオペレーション、ショート・オブ・ウォー。つまり日本語で言いますと、これ、戦争未満ですかね。戦争未満の準軍事作戦ですね。相手国は海軍ではない。しかし武装している。で、国家意思で動いている。しかし民間や法執行を装う。南西方面で起こりうる摩擦、武力衝突は、これが典型になることになると思います。こういう状況で自衛隊が出動し、現場は混乱いたします。相手国船舶がたまたまその武装漁船の近くにいて攻撃を仕掛けてくる。そこに自衛隊が応戦する。その過程で、その挑発の主体であった武装漁船が自衛隊の弾を被弾すると。で、死傷者が出てしまう。すると相手国は当然、日本が民間人を攻撃した、これは国際法違反であると、これ、国際世論に攻勢に出ます。ここで相手国は、軍事ではなく、法と世論で攻めてきます。そして映像が拡散し、国内外で政治問題となると、これはさっき言ったポソー、戦争未満のシナリオで、最も想定が簡単なシナリオであります。事実、このシナリオというのは、僕がアメリカ、軍の関係者の国際会議に呼ばれて、実際に出てきたシナリオであります。そこで伺います。1点目、こうしたポソー型事案を政府は最初から主要なシナリオとして織り込んで、南西シフトを設計しているのですか。しているなら、どの文書、計画、訓練計画でどう織り込んでいるのでしょうか。家庭のことはお答えできないなんてことは言わないでくださいなぜかと言います、これ繰り返しますけど、これ典型的なシナリオなんです。お教えください。どうぞ。防衛省大臣官房伊藤審議官。はい、一般論としてですね、ご指摘のような状況であれば、なかなか、家庭の問題にお答えするのは難しいところなんですけれども、第一義的にはですね、そういう漁船とかへの対応については、警察や海上保安庁が対応する制度になっております。その上で、これら警察機関で対応できない場合に、自衛隊は治安出動や海上警備行動により、警察機関と連携しつつ対処することとなり、その際、武器を使用する場合には、自衛隊法の規定に基づき、適切に対処することとなります。自衛隊の行動の正当性についての説明責任といいますか、そこは先生ご指摘のとおりでございまして、そこの行動の記録も含めですね、適切な対応を取ることとしていると。そういう情報戦っていうんですかね、相手のやっていることに対してのカウンターと、そういうことも備えてですね、いろいろそういう記録のも含め適切な対応を取るという備えをしております。
伊勢崎健二君。まさしく予想通りなんですけど、思ったな、困らないんですけれども、これ、議論を深めていきましょうね。そのうちに逃げられなくなりますんで、でもこれは本当に想定しなきゃならないことで、今おっしゃったように、現場任せ判断をしちゃいけませんよね。だからこそ、運用の根拠、武器使用の根拠、もしくは判断主体、それはどう判断するか、指揮命令系統の問題ですよね。こういうエスカレーション管理っていうのは、明確化されなきゃいけないんです。じゃないと、現場に送られた自衛官が国家の命令の下使を全責任を取らなきゃならなくなる。これはあっちゃいけないことでありますですね。次いきます。その際、最も重要なのは何て言うんでしょう。その後でございますですね。起こったと考えてくださいからね。衝突の結果、死傷者が出ると、相手国の。で、日本が民間人を攻撃した。戦争犯罪だ、つまり国際法上のコアクライムを日本が犯したと、こういうふうに糾弾されたとき、政府はどう対応するのかですね。一昨日、実は予算委員会で私はこれを法務大臣に正しましたですね。はい、大変曖昧な答えが返ってきてしまいましたですね。で、実はですね、日本は国際人道法、この国際犯罪を規定するジュネーブ諸条約、もしくは ICC ローマ規定、これ両方とも批准しております。これを批准していながら、戦争犯罪の国内法化、国内法による犯罪化、これ何もやってないんです。批准したのに。これ大変にいけないことなんですね。戦争犯罪は単なる殺人事件ではありません。実行犯のみならず、命令した者の責任がより重く問われます。これ、上官責任と言います。この枠組みが実は日本はないんです。これちょっと言葉が悪いですけど、この日本の状況っていうのは、鉄砲玉と親分の関係なんですね。親分が責任取らないということであります。ここで問題なのは、現場に送られたそういう状況に瀕した自衛隊員の身に何が起きるからです。こういう衝突の現場で、仮にその自衛隊員が相手国に拘束されたらどうなるか。起こり得ます、これ。さらに相手国がこの日本の法体系に、国外での公務中の過失事犯を裁く法の空白がある。これ、国外犯処罰規定の不在の問題であります。これ、確かここで、僕、問いただしたと思いますですね。ないんです。日本人が国外で犯す業務上過失致死を裁く法体系がないんです、我々ですね。これが法の不在、法の空白であります。これが相手国に知られてしまったらどうなるのかということで、これ、時間の問題ですよ。これ当然、拘束された隊員は、不当な扱いや政治的な取引の材料になりかねません。自衛隊員を犠牲にするかということであります。実は僕、第一次トランプ政権の時に、アメリカ陸軍の太平洋総司令部、これ、ハワイに本部があるんですけれども、これ2回目だったんですけれども、アメリカ軍というのはこれ、信頼醸成会議やってまして、他国の、軍のトップたちとですね、そこにたまたま、中国人民解放軍の陸軍のトップが招かれていて、話すことがあったんですね。でその時の印象は、中国はかなり日本の法体系のことを勉強しております。この印象は確かです。これですね。だから拘束された隊員のことを我々は本当に心配しなきゃいけない。この法の空白のために何が起きるか、彼らにですね。2020年、当時の防衛大臣は、この法の空白の問題をちゃんと認知し、法改正の要否を検討する準備を指示しました。でも今なお検討中であります。2020年以来であります。南西シフトをこれ以上推し進める前に、自衛隊員を守るための法的対処能力、これを先に構築するべきではないんでしょうかね。見解を
お伺いします。どうぞ。若林防衛大臣政務官。井崎議員のご質問に私の方からお答えしますけれども、基本的に冒頭申し上げたとおり、先ほど申し上げたとおりですね、一般論として、まずそういう事態に状況というのが、第一義的にはやはり、まずは警察が出るということです。海上保安庁が対応するということになります。で、その上で、それが対応できない場合には、自衛隊が出ていくと。で、当然、そういうことも想定ということもあるとは思うんですけれども、もうその上で、やはり具体的にその武器の使用っていうのは、その状況の中を判断をして、正当防衛、緊急避難の場合を除き、部隊指揮官の命令によること、それと、また事態に応じて、その合理的に必要と判断される限度で武器を使用する、そういった規定に基づくということになっております。当然のことながら、その自衛隊の行動の正当性について、説明できるよう、行動記録も含めて、適切な対応を取るということに、まずはなっているということを、そこはぜひご理解いただきたいというふうに思います。伊勢崎健二君。国外犯処罰規定がないっていう問題っていうのは、これ先申しましたように、日本人が国外で犯す業務上過失致死に対して、これは別に一般の日本人、皆さんもそうであります。警察官でも自衛官でも同じなんです。我が国の法体系にそれを扱う法がないんです。ないんです、これ。ね、だから自衛隊か海上保安庁かどうか関係ないですね。ここを頭に入れておいてくださいですね。エスカレーション管理、これしなきゃいけません。今、上官って出てきましたよね、部隊の長ですね。繰り返しますけれども、その責任を国際法にのっとって問う法体系を我々は持ち合わせてない。つまり親分と、これ繰り返しますよ、親分と鉄砲玉の関係なんです、これ。だから上官が出す命令には、日本の上官ですね、国際法的な根拠がないんです。これ申し上げます。ここを頭に入れて、ここを理解ください。まだ他の機会で僕はこれを質問し続けますから、これずっとやってきたんです、実はこれですね。で、最後ですけれども、まとめます。南西シフトでどんどん我々は前に出ていくわけでしょ。この前に出る政策を進めるほど、偶発事犯のリスクも法的、政治的コストも増大します。だって前に出ていったんだからでしょ、ね、そういう時に国内法の穴が露呈すれば、国際社会に物理的な、たとえどんな物理的な継戦能力があっても、国際的信頼という外交的補給線が断たれます。つまり我々は孤立するんです、無法国家として。これは国家安全保障上の基盤に関わる問題です。こんな問題を抱えているのは日本だけなんです、これ。この物理的な南西シフト、お願いですから、一度立ち止まって、この問題考えましょう。この基盤の問題を。どんなに物理的に装備をね、充実させても、この基盤ですよ。これ法治国家としてどう対処するか、衝突にですね。この基盤です。よろしくお願いいたします。終わります。どうも。